さあお疲れ。お疲れ様です。 MZ さんとコラボしてこれお土産とどんな印象だった？ MZ さん、いやもうとにかく面白いが第一印象でしたね。うん、面白い。よく喋ったよな。あの初対面なのに初対面な感じがしないぐらいのなんかフレンドリーさというか。わかるわかるわかる。今日の動画申し訳ない動画っていうかさ、ちょっと謝罪動画になるんですけど、はい、途中でじゃない俺隠れてこそっと、ね、こそっと。そもそもまあもう一軒行こっかとか言ったけど、もう一軒目になると居酒屋ってわけにいかんで、スナックとかになるとまた2、30万飛んでいくなって言ってもうこれ帰った方がいいなと思って、ほんで社長が気遣って、まあ、ちょっと LINE 読もうかな。次の日の朝にもう8時32分に来たの、うん、あんだけ飲むって多分起きたんだろう。おはようございます。昨日は最高のおもてなしありがとうございました。最後グダグダになって社長に挨拶もできないまま終わってしまって大変申し訳ありませんでした。昨日の夜皆様と飲みながらいろんな話をしましたが、最高のチームだなと思いました。見習うところもたくさんありましたし、いい刺激にもなり大変勉強になりました。小林社長のお気遣いも大変感謝しております。ダウンも大切にします。今考えるとせっかくミッチー君も来てくださったのに、もう一本撮影できる状態でお酒飲んでグダグダになり席も離れていたことを申し訳なく後悔しております。いろいろご迷惑をおかけし期待に応えられなかったこともあったと思います。また機会がありましたら面白い企画考えてお会いできたらと思います。今後ともよろしくお願いします。本当にありがとうございました。めっちゃなんかすごいですね。社長怒って帰ってったみたいな気まずいわと思って、俺さどうしようどうしようと思って、俺10時ぐらいに返信したんかな。でおはようございます、全然グダグダじゃないんで気にしないでください。みんなと楽しそうにしているんで静かに帰りました。自分がいると社員も気を使うこともあるのでいつもあんな感じ途中で消えてます。めちゃくちゃ盛り上がって本当にありがとうございました。一日大変でしたがとても良い一日になりました。社員にも良い成長の場になったと思います。これからも仲良くしてください。よろしくお願いします。あのままいたらテンションが上がって遊びに行って財布があちゃーってなる前に帰りましたって言ってた。一応いやだ気にしとったの？社長怒ったのかな？そうそうです、そうです。社長すいませんでした。いや結構、まあ、真面目な人とか面白いけど、まあでもそうですね、気遣いがある人じゃん。すごいです。これもお土産で持ってきてくれたから、ね、これ青森の、ね、やるといいとこやっぱ青森を盛り上げようっていう気持ちがすごい強いじゃん、ね、喋ってても、うんね、建設業界を盛り上げよう、青森を盛り上げようっていうね、青森県産米で作った塩ラーメンで、青森県産のしじみも使用してるらしい。あ、俺ちょっと汁食べてみよう。私はこれは視聴者さんが送ってくれて家にこのタレがあります、うん、プレミアムスタミナのタレ、なんか何にでも使えます。ほんと野菜炒めとか、あ、ちゃんと使ってんの？使ってます。やっぱすごい一日こうやってあって考えて、あの、まあ、いいこと言って、まあ、お前にも辛い言葉かもしれんけど、ゆうじくんの奥さんがカメラマン兼編集なの。うん、言ってました。だけどパソコンのその電源ボタンさ知らんかったらしいの。だけど編集一生懸命覚えたと。社長がすごいこだわっとるのは編集を外に出したくないと。それは何って言ったら、やっぱうちの会社の良さを知っとるのはこの子だから。ああ、はいはい。でこの子に編集してほしいと。だったら週1本でもいいって。でそれプラスでやっぱ俺も一緒にさずっと1日回ると思ったけど、やっぱ社長にも突っ込めるし、はいはいはい。で俺がよく言うのは手だと俺だったら最強じゃん。俺のカメラマンとか昔あったじゃん、はい、お前手は何やっとよお前そこはとか突っ込めるわけじゃん、はい、でもそのなんかコラボレーションがすごい良かったの。うん、まあ、耳が痛いかもしれんけどな。いや思いました僕な、見てて、うん、でまあ厳しい方やっぱさ今さ編集って俺雇って、まあ、ちょっと急ぎだもんね、ポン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 入れて、うん、まあ、厳しいけど、まあ、お前もおってカメラマンやってまたコメント欄荒れる覚悟で喋るけどやっぱレベルが低いって俺は思ってんの、はい、でまあぶっちゃけ視聴者の皆さんまた一人辞めたんですよ。てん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 だけど、まあやっぱ俺この会社守らなあかんから厳しくはなる。俺は辞めてけとは言ってないけど、一生懸命やってるからまあここまで来たと思ってるから、俺はまあ編集にもやっぱ成長しなさいってことはやっぱり言わなあかんし、 MZ さんの奥さんでジムの方がそのカメラマン兼編集っていうのは知ってて、会社の良さを知ってるからその人にやってほしいっていうのはすごい一理あるなと思います。そうだよな。やっぱその私も外に振らないじゃないですか、かたくなに。編集しようなで、正直振った方が絶対楽だし本数も上げれるんですけど、自分の動画の自分の子供たちを映してるとか、自分の家族のそのルーティーンだったりとかって自分しかわからないんで。ああ、なるほどな。だからなんか外に振りたくないって変なちょっとあれもあるんですよ。ここを使ってほしいとか。そうです、そうです。で俺はもうちょっと今ちらっと言ったけど、まあちょっと一つ今回はまあ重大発表だよな。でもこれな、そうですね、もう初めてじゃない、うん、久々だよなこれ本数減らす、はい、本数を減らそうと思ってんの。
まあ、週5ぐらい今週7ですもんね。週7毎日配信だけど、まあ、ちょっと週5ぐらいでクオリティが下がってきてるなっていうのも感じるし、まあ、別にお前らのせいじゃない、 俺のせいでもあるけど、俺もなんか集中力も途切れとるし、で久々にこれ見てると言った時に思ったんだわ、うん、楽しいんだよねだからそのエネルギーも湧いてくる、わかる、仕事も楽しいし、こうだろうこうだろうって盛り上がる、会話も盛り上がるし、お前はあだ名なの MZH さんにつけてもらったのは、うん、手袋くんです手袋いいじゃん、手袋、あ、まあ、もらえよそれ手袋も、こっちはガッツがあるじゃん、ありますね、うん、ちゃんとやろう、だから飲み物もついてこう、多分壊れるわ、俺と週7一緒に乗ったら壊れかけとるもん今なんそうですね、ちょっとずつ感じてます感じてない、壊れかけとるで、俺もイライラしてくるし、うん、こっちでも段取りはすごいできるんだわ、そうですね、ただこういうのが半端なくないでも、うん、私はあると思いますよ、あ、そう、まだ猫かぶってるだけだと思います、多分まだ、うん、出し切れて、だから もっと出しなよっていう話はしたんですよ、でこの間も MZ さんが来て結構いじってくれよったから、はい、出しとったんだわ、俺にカメラぶつけたよね、 そ, うでそれをやっぱ出していかないと、はい、テンパってるんじゃないですか、もう今コミュ力がないんだから、いや、あ、通常じゃないってこと、今多分錯乱状態ってことだと思います、だっていなくなって一人になって全部一人でやらなきゃっていうプレッシャーのもとで、プレッシャー、プレッシャーかかっとる、なんかそんな気がします今頭出しとるし、ちゃんと思います、まあまあそうか、まあそうだね、まあ気にする、まあとにかくじゃあ週5にしようか、はい、まあそれはね、視聴者がやっぱ楽しみにしようで、月曜日から金曜日にする、土日の方が伸びるけど、やっぱ朝見るのが楽しみっていう人多いじゃん、そう、本当は土日に出したよな、数字は伸びるので、まあ、そうですね、間中休みにすればいいんじゃないですか、そう思ったんだけど、まあいろいろ俺もさっきうんこしながら考えとったけどやっぱ朝みたいのが楽しみかなと思って、職人さんの、職人さんはそうですね、やっぱ朝のルーティンにしてるっていう人結構多いですもんね、そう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 、だったらそこに応えてあげたいかなって、月金にして、まあ、土曜日は仕事多いけど、まあ、ちょっと落ち着いてきたら土曜日配信ちょこっと頑張ってやって、まあ、こいつも壊れちゃう、まあ、そうですね、うん、ここ壊れたらもうおしまいですもんね、そうそうそう、ここ壊れちゃう、まあ、別にでも俺全然いいよ違う、良くないよ、良くないよそんな言葉に負けちゃかんよ、じゃあ、いや、いいっていうのは、まあ、こいつがのためにやってるわけじゃないから、うん、まあ、そうです、こいつは頑張っとるし、こいつにやめてほしくて言ってるんじゃない、うんうんうん、だけどこいつに合わせることは絶対しないよ、うん、自分のレベル、求めとるレベルに、うん、明日なるとは思ってないけど、うんうん、でもこいつはこうやって一生懸命上がっとるのは上がってますね、うん、まあ、はあ、それがもう俺合ってるとか間違ってるって言ったら、じゃあ俺はもう間違ってるんだよ、視聴者の皆さん、勘違いしてほしくないんですけど、俺が合ってると思って動いてるわけじゃない、だけど人を雇って辞めていくってマイナスに決まってるんだよ、職人でも何でも、うん、その子が成長する方がいい、だけど成長できない、その人が辞めるっていう、俺はその辞めさせるために言ってんじゃなくて、この子にここまで行きなさい、明日はここまで行きなさい、明後日はここまで行きなさい、一個一個上がることを言い続けて、そこに降りていく子に対しては止めないし別に、うんうん、ただ3年後5年後見や絶対俺はプラスだと思って、うんうん、それ何言ったら優秀な人入ってくるだろうし、うん、頑張る人はね、うん、みんな最初はできんじゃん、そうですね、ペコちゃんもできんかったよね、うん、重たい、ちょっとフォローして、フォローして、危ない危ない危ない、だいぶコメント欄がガーって見えるなんか、そうだなと思って、いや今実際そうだなと思って、私は結構大丈夫だと思いますけどね、大丈夫だと思うよ、だけどもうまんまイライラするってガーって言うもんさ、うん、ただ大切に俺しとると思うんだ、お前のことどう感じる、いやもうただ怖いだけなのか、いや気に、その社長なりには、はい、僕のことを思って言ってくれてるんだなっていうのは、いや聞いてる時はそうでもないよ、でも何人かの今までカメラマン編集の人とかがわーっておる中で、うちは見てすぐ分かる、あ、社長この人伸ばそうとしとんなとか、あー、なるほどな、この人のことには期待しとんなとかっていうのは見とって分かる、うんうん、ありがとうこれが聞きたかったよいや、めっちゃ分かりますいや本当に利己的に、なんかさ、いや社長可愛い、気に入っとる子可愛がるじゃないですかって、でもそれってそもそもなんか俺別に自分のことごますってくれる人とか、うん、じゃあ可愛い子とか、うんうん、小林克典として好きっていうより、あ、この子は会社にとってすごい大切な人材だって自主性でもやっぱあるじゃん、でもその何だろう、やっぱり何か頑張ってるところを見つけてもらったから可愛がってもらってるって感じなんですよね、うんうんうん、最初から可愛がってもらってるんじゃなくて、うんうん、何か頑張って一個認めてもらえたから、うんうん、やっと可愛がってもらえるようになったみたいな、あ、そうだな、感じじゃないですか、そうだな、俺もよく言うけど1年2年目が出んやつ多いじゃん、うん、はい、目が出んっていうのは俺に気づかない人、うん、100人ぐらい職人さんを入れたら動いとんだからさ、なんか
今日頑張ったら今日欲しいやつだろう。だけどやっぱ頑張ってて1年目が出ん時もあれば2年目でもたまたま1日で目についてすごい、ね、伸ばしてもらって出世した子もおるちゃん、だけどそれを文句言い出したらキリがないよねって。そうですね。でもその一生懸命が社長に好かれようとして一生懸命やっとる人と会社のために一生懸命やっとる人で分かれるなとは思います、うんうんうん、はい、やっぱありがたいわ。いや、ペコちゃん来るとお前と二人だったらもう動画撮るの憂鬱だもん。なんか一人だったらまた怒られてすね。いや怒られるんですか、めっちゃ怒られるんですよ、マジで。はい、じゃあ、はい、今日 MZ さんの、まあ、お礼と。そうですね、本当に、まあ、1日本当に、ね、うん、青森からはるばる、うん、今度は俺らが遊びに行く、行きたいですね、うん、もうでもあの二人ちょっともう圧がすごすぎるから俺疲れるから。どの二人ですか、社長とゆうじさん。社長とゆうじさん俺どれ疲れるのもう俺も気に入るじゃん、負けんようにガーって、ただリュウジ、カンタ、ショウだろ、それと、はい、誰も喋ないやんもう俺一体意味じゃんみたいな感じだったやん。確かに向こうカメラマンもいい感じじゃん。で、うちがまだまだじゃん。はい、MJ さんありがとうございます。ありがとうございます。また遊びに行きますんで。いや、ぜひ行きたいですね、みんなで行きたいです、うん、連れてください。俺は金出したけど俺が行かんわ、お金出すMJ さんが OK 出すかな。ね、どうなんですかね、うん、でも来てとは言ってくれましたけど ね、うん、またコメント欄入れてください。ぜひお願いします。ありがとうございます。また見てね。